ジャッカル吉岡進です。今回ジャッカルから新たにアンチョビドラゴンテンやメガ、こちらが新しく登場します。より、ね、深いエリアだったり、潮流が速いエリアでもこのタチオのテンヤを、楽しむために、開発されたテンヤになります。アクションした時にですね、引き抵抗を、なるだけ軽減させるためのシャープなヘッド形状になっております。ウルメイワシだったりとか、結構ね大型のイワシを使うときに、しっかりとね固定できる大型の固定ピンがついております。大型のタチウオ、ドラゴン級にも対応した平打ち加工、ブラックニッケルのフック搭載、大きなヘッドが、フッキングを妨げないようにフックも下寄りに設定されております。アイがねファーストアイとセカンドアイと2つついてるんですけれども、このファーストアイの方は深場だったり潮の流れですね、それを軽減させるためにファーストアイ使ってもらって、逆に水深が浅かったり潮の抵抗もそんなにないよっていう時はこのセカンドアイの方にラインを結んで使ってもらえればいいかなと思います。ウェイトの方もですね、60号、80号、107号と3タイプあるんで、状況に合わせて使ってもらって、タチオテンヤ楽しんでもらえたらいいかなと思います。餌を巻くワイヤーのセッティングなんですけれども、まずね、ここに、ワイヤー通して巻いてもらって、で僕の場合ここにですね、地元のところに、2回から3回巻いてから餌をつけるっていう感じにしてます。まっすぐになるようにですね、つけてもらう、この一番ね長いところをまず最初に刺してもらって、でお腹こんな感じでね、まっすぐ手に対してねまっすぐになるように刺してもらって、でこの頭をねまず最初に固定してもらって、で体の方は軽くね巻くような形で、で折り返した時にですね、このワイヤー、最後にねこう皆さんいろいろね、人によってはこうフィニッシュの方法が違うと思うんですけども、このアンチョビドラゴンテンヤヘビはここが長くなってますんで、ここにねワイヤーを巻きつけてあげると、もう本当にね簡単にここでピーって取って餌の交換ができるっていう仕様になってます。この度発売となるアンチョビドラゴンテンヤメガ、それに合わせて、ロットも新しく出ます。アンチョビドライバー 2m10、210の、MH91 調子、これがね新しく発売となります。かなりねディープなエリア、深場ですね、あと潮が速いエリア、そういったところで活躍する、ロットになっております。特徴なんですけれども、2m10、ちょっとね長めのレングスになってて、深場のねタチウオ当たってからねフッキングするときにですね、この長さのストロークで、魚をかける、この長さがですね、うまく、このタチウオの引きを吸収してくれて魚がバレにくい、激しいねしゃくりだったりにも対応したスパイラルガイド設計になっております。リールシートなんですけれども、富士工業さんの、PSS リールシートをね採用しているため、かなりね、手首の、負担を軽減できる、そういったロットになっております。はい、朝一船長すぐ160で当たったっすわ。はい、うん、了解です。あ、乗った、ごめんなさい、今ね、おー、イグイしたな、アクションかけた瞬間に乗っちゃった。さあどんなやつだ。よし、おい、こんなサイズが朝一から釣れてくれましたね。やっぱね重いから落とすのも早いし手返しいいと思う。